はい、ということで皆さんこんばんは、クルです。今日は当初のねちょっと予定のエリアではなく三重の志摩市っていうところにいます。伊勢神宮となんだっけ、志摩の有名なテーマパークみたいなのありますよね。なんかちょうどあそこの間ぐらいにあるトンネルです。こちら行ってみようと思います。検証よっしゃい。ただちょまだね9時ぐらいなんで人が多いというか交通量多いです。志摩スペイン村か。行ってらっしゃい。ねえ、なんでこんなとこが、こんなとこがって言ったら失礼だけど、交通量あるしね。とりあえずこれトンネルの名前は磯部トンネルと言います。写真撮ってきます。写真撮るときは映像が止まります。まだ新しいトンネルなんだ。電波もしかしたら途中でなくなっちゃうかも。ちょっとまあここの中の写真撮ります。ちょっと鳥の絵が描いてある。お客さんいらっしゃい。修道はわからない。確かに新しいトンネルだけど岩木はここなんだよ。入口上のところ、え、なになに、うるさくて聞こえなかった、ごめんね。電波大丈夫ですか。え、何、入り口上のところって、なんかあるの、ぱっと見わかんないけど。ぴょんさんいらっしゃい。ああね、ここちょっと誘惑を先に皆さんに生放送は見せたんですが、動画の人にもねもう一度見せます。こちら今いる場所は三重県志摩市かな、磯部トンネルというところですね。この志摩側に抜けた途端というところから私は入ってきております。白髪の老人、またびっくり行きました。交通量やばいな、ここ。俺が幽霊だと思われる。思われないようにちゃんとライトつけて。マジでやばいな、交通量。お金入れてそうでしょ、ね、電波あるね。交通量なくなったら罠しかやりますね。人間宣言大丈夫です、これ持ってるから。
いやーめっちゃ交通量多いな、こう本当。いや絶対怖いよね、写真撮るわ。マジで多い、やばい。何しようとしてんのこの人たち、これから仕事帰り、これ仕事帰り？こっちこの参考かな。仕事帰りかなみんなこれ。さあここら辺真ん中なんで一回バケたいきます。バケタン行きますよ。皆さんもご一緒にお願いします。昨日バケでね、わらしくんというバケタンです。やるときにバケだったと皆さんにご賞は願っております。お願いいたします。三重の磯部トンネル真ん中ら辺で1回目バケだった。最近やってないからこれ黄色なのか緑なのかも判断できない。これどっち、これ緑黄色だよね。最近やってないからどっちの色か分からなくなっちゃった。これ黄色っぽいの多分。黄色っぽいね。あめっちゃ響く、ここ車の音がだから響くんだね。うるさくてなんて言ったか俺も分かんなかった。俺ですら分かんなかった。みんなにはもっと分かんない。黄色は赤と緑の間なんで危険な霊がいるかもしれません。こうちゃんいらっしゃい。そろそろ渡りきっちゃうから戻る。これ渡ってもいいか。そら辺で折り返します。ちょうど真ん中です。210メートルって書いてある。読めないけどちょうどこ真ん中だ。400メートルのトンネル。車の音がうるさくて何も感じないというか、何も起きてもわからない。シミある？なんでこんな交通量の小マジで。やばいな。いや地図見てください。地図ここがどういう場所か知らないと思いますけど、さっきの俺の枠見てない人は。
ここどういう場所か知らないと思いますけど、山奥っすよこれ。あの関東じゃないですかねこれ。ドラココつけてねえや、そういえば。伊勢神宮から島半島、島に抜ける道なんだけど、途中人が住んでるような場所じゃない山道。こうちゃん、ここがだよ。全然あの人が失礼かもしれないけど、これ今伊勢神宮方面ってもただの山に向かう道なんで、山からこの人たちは来てるんですよ。おっさんらしい。これ深夜にやりたかったね、ここはね。ちょっと交通量こんな多いと思わなかった。お兄さんらしい。さっき言ってた入り口のなんか絵って何ですか。これがシミが絵に見える。ジェッティがあの顔に見えるだけのやつ。さっき言ってた入り口のなんとかがよくわかんない。天井にあるの。わかんない。シミ、ハイトンネルないのってどういうことだろう。シミ、わかんない。あ、これか。ここに絵があるわ。これのことか。一応曰くはこの斜面からヘルベッタが落ちてくるって言ってるけど、斜面っていうほどなんか斜面がないんだよね。こっち側か。トンネルの上じゃなかったね、これだね。トンネルの壁というか。この島川って方がパワーワードだったから、ここら辺に何かあるのかなと思って、こっちのとことかさっき見たんですけど、地蔵とか何にもないですね。そういう時ってここら辺になんか祠があったりとか、そういうのあるのかなと思ってちょっと探したんですけど、なんかこの意味不明なこのボックスみたいな、これなんだかわかんないけど、これ何なんだろうね。おもむろに三重県とかトンネル照明板だった。トンネル照明板って書いてあった。まあこのトンネルの島側ってパワーがあるんで、こっちでも一応ガラシコンやっていこうと思います。ちょっと全然なんか雰囲気もないしとっとと次行きましょう。来ました、バケラッタお願いします。
ライト消せる。消したところで。いきます。ソベトンネル。島側って方ですね。バケラッタ。お願いいたします、みんなで。バケラッタ。富士山やらして。水色ですね。なんかコメント読み過ごしてたらごめんね。あ、ちょっとね、交通量がこんな多いと思わなかったんで、とっとと次の場所に移動しようと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。何か感じたらね、コメント欄にお願いいたします。よーし。いや、ピーちゃん通ったけど、全然見向きもされなかったな。ガーッ。